アニメの音楽を担当するのは30年ぐらいぶりなんじゃないかな以前に「オデアニスの翼」という日本のアニメをやったんですけど確かそれ以来だと思います映画のストーリーっていうのはそうですね簡単に言うと種の違う,こう本来だったら敵同士のような恐竜がですね友情を育んで助け合ってユートピアのような場所を目指そうという。 そういういストーリーリですね韓国のカンさんというプロデューサーからお話が来て日本と韓国そして中国の力をみんなで協力してできるのはとても素晴らしいなと思ったんですよねだからそのこの映画のストーリーとこの制作のストーリーがとても似ているというかみんなで協力し合って一つのものを作るということができましたたくさん僕は YouTube などで検索してたくさんの,あの韓国の歌手の方の。 ビデオをを見てその会う声を探したんですね韓国の音楽関係の友人にもたくさんリコメンドをしてもらって探しましたまはあ、僕がこの声を惚れ込んでこの人とヨゾさんにあのオファーしたところをあの喜んで心よく引き受けてくれましてとても素晴らしい歌になりましたこの男性役の方ですけども、ね、これもまたたくさんビデオを見てまたリコメンドを受けて探したところ思いのなつさんととても若い でも素晴らしい、あの、みたいな作使って依頼したところ、この人もちゃんと引き受けてくれまして、とても、まあ、僕はすごくいいデュエットになったんじゃないかなと思っています。その本当に、今の世界っていうのは、たくさん難しい問題を抱えていてですね、解決していくのは、なかなか難しいこともあると思うんですけどこの僕たちがいるアジア一つとっても、歴史的にも、政治的、経済的にも、たくさんの問題を抱えていると思いますけども、 僕たちがこういうふうに実現したように一つの目標に向かって共同して何かを出すことができるんだと、まあ、こうやってま文化という枠内で一つの小さな例を示すことができたというのはとても僕としてはうれしいことでぜひそのこういう文化的なね共同作業っていうのをもっともっとより進めていけたらと思います頑張りましょう 영원히 함께.